手手手手で手で歩きます。ふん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 。歩きます。手で歩きます。おいしょおいしょ。手で書きます。ふう。手で書きます。手で割ります。手でと手で割ります。手で今日のまとめ。手で歩きます。手で書きます。手で割ります。手で今日はここまで。またね。